いつだって僕たちは胸を熱くする。2000勝以上の騎手たちが競う頂上決戦、ゴールデンジョッキーカップ。全国各地のレジェンドが今年も園田競馬場に集結。神の域に達した男たちが繰り広げる夢の共演。頂点に立つのは誰だ。 JRA 所属、岩田康成。選ばれたことをすごく嬉しく思いますし、出るからには、いいレースができるように頑張りたいと思います。まあ、その他で、2000勝させてもらったから選ばれたかな。久しぶりにその場で乗せていただくっていうのはすごくありがたいと思いますね。はい、優勝目指して頑張りたいと思います。いいレースのいいパフォーマンスできるように頑張りますんで、応援よろしくお願いします。さらに JRA から連覇を狙う武豊と戸崎啓太も出場。ゴールデンジョッキーカップは9月19日、園田競馬場で開催。